漫才コンビ、ケツカッチンの高山智博さんが執筆した実話ルポ、手のひらの赤ちゃん朝廷出生体重時、なおサムバネちゃんの NICU 成長記録、吉本ブックス。知人夫婦の間に生まれた小さな命の成長を書いた作品は、涙が止まらなかった、生き方を考えさせられる、と、芸人仲間をはじめ SNS 等でも大きな反響を呼んでいる。世界中が先行きの見えない不安に包まれ、命の大切さを日々感じる今。命の奇跡と家族の愛に溢れた本作の執筆を決めた理由と、込めた思いを聞いた、写真。なおサムバネちゃんとの家族ショット、笑顔を見せるトシヤさん&ユリコさん、衝撃の告白に、言葉が出なかった。その場で執筆を決めた、母、ゆり子さんの涙高山さんの仕事仲間である高田俊也さんからの依頼を受け、早期出産のために 325g という調停体重で生まれてきた俊也さんの娘、なおサムバネちゃんの成長を記録することとなった。高山さんはこれまでに2冊の著書を出版。トシヤさんの奥さんであるユリコさんは過去作を読み、ぜひ、あの本を書いた高山さんに、と話があったという。仕事仲間でもあり、知人のトシヤさんご夫妻に、なおサムバネちゃんのことを告げられた時のお気持ちは？高山智博、言葉が出なかったです。世間話をするつもりで待ち合わせていたので、衝撃的すぎて、どういう言葉をかけていいかわかりませんでした。赤ちゃんのことを成長記録として書いてほしい、一冊の本にしたいと伝えられた時の気持ちも本の中で書かれていますね。考える時間を作ったりせず、その場で書くと決心された理由はどんなところにありましたか？高山智博、話の途中から奥さんのゆり子さんが泣きながら懇願されている姿を見て。こちらも涙が出そうになりながら熱い気持ちになって、その場で承諾しました。としやさん夫妻のインタビューをもとに執筆を進められたかと思いますが、話を聞く際や取材をする上で気をつけたこと、心がけたことなどはありましたか？高山智博、相手の方の心が不安定な時もあったので、取材としてこちらが聞きたいことから脱線したとしても、すべてお聞きするように心がけました。芸人が書いていいのかという葛藤を1年かけて書き上げた言葉たち執筆中や取材中などは、芸人であるという意識は持たずに取り組んでいたのでしょうか。普段の芸人としてのお仕事との気持ちの折り合いがつかなかったこともあったのではないでしょうか。高山智博、正直、芸人である自分が書いていいのかという葛藤はありました。当初は仕事の合間に、劇場の楽屋などでも執筆していたのですが、どうしても気持ちが入ってしまうので、途中から楽屋で書くのはやめました。では、執筆は基本的にご自宅で、高山智博、そうですね。基本的には自宅で夜に書いていました。ただ、夜中に書き終わっても、その後いろいろな思いが頭を巡って、なかなか寝つけなかったです。ご夫婦にずっと寄り添ってきた高山さんですが、最も印象的だった言葉やエピソードはありますか？高山智博、ゆり子さんが言っていた、周りから見たら不幸な家族に見えるかもしれませんが、私たちは今すごく幸せなんです、という言葉が一番印象に残っています。